どうも皆さんこんにちは、こんばんは。今回はモンスターハンターワールドのまた歴戦王ゾラマグダロスの装備、ゾラマグナガンマシリーズを使ったセット装備の紹介です。今回紹介する装備もまた前回にと同じで1個の装備の紹介です。スキルの感じはこんな感じです。前回の動画の中でも似たような、ほとんど同じような構成のものも少し紹介させてもらっていたんですけれども、今回も耳栓のスキルを中心として攻撃スキル、そして弱点特攻や超会心、爆破属性強化などもつけて、かつ、おなじみの会心撃特殊も発生させた装備となっています。で、前回の動画を見てくださった方は似たような感じの構成見たと思うんですけれども、今回は前回では攻撃時を2個装飾品で使っていたりしたので、それをね1個に減らしたりと、超会心がレベル2までの微妙な発動だったのをレベル3まで引き上げたりと、少し綺麗な感じに整えてきた構成となっています。それでは早速装備の紹介の方に移しますので、よろしくお願いします。それではまずはスキルの紹介からです。今回もシリーズスキル会心撃特殊が発生しています。攻撃で会心が発生した際に与える状態上値が高くなります。そして通常のスキルでは耳栓のレベル5、見切りのレベル5、攻撃のレベル4、爆破属性強化のレベル3、超会心のレベル3、弱点特攻のレベル3、耐震のレベル2と、今回も奈良テスカトリの武器を使っているので、その今回は名刀派生の武器を装備しているので技物が発生しています。各部位ごとの防具の紹介です。まず頭が竜王の石眼アルファ、装備スキルは弱点特攻のレベル2、胴がゾラマグナハイドガンマ、装備スキルが耐震のレベル2、腕がゾラマグナクローガンマ、装備スキルが耳栓のレベル2、腰はバゼルコイルベータ、装備スキルが耳栓のレベル2、そして足がゾラマグナフットガンマ、装備スキルが爆破属性強化レベル2と見切りのレベル1です。そして今回装備している5隻は攻撃の5隻を装備しています。そして今回は武器のところにエンプレスメイス、名刀ハンマーの武器を装備していますが、他の武器と組み合わせてもらっても大丈夫です。と言っても、武器スロットは使用しているのと、今回の、シリーズ、このゾラマグナガンマシリーズで僕が上げている動画の中では7テスカトリの武器と、組み合わせるのを基本とさせてもらっているので、7テスカトリの爆破属性のついた武器と組み合わせるようにしてみてください。もともとこのゾラマグナフットの部分、足の部分に爆破属性強化レベル2までが発動しているので、それと組み合わせるのを前提とさせてもらっています。はい、次は装飾品とスロットの紹介です。まず武器のところから紹介していきます。武器にはレベル3スロット2つあるんですが、1つは爆破銃をつけています。これで爆破属性強化がレベル3に上がっています。そしてもう1つのレベル3スロットのところには防音銃をつけています。防具のみだと腕の部分と腰の部分でレベル2ずつで、レベル4までの発動となっているので、これでレベル5に上がっています。そして頭のレベル3スロット1つと銅のレベル1スロット3つ、ここには達人杖4つつけています。これで見切りがレベル5まで上がっています。そして腕の部分のレベル3スロット、ここのところには通撃杖1つつけています。これで弱点特攻もレベル3に上がっています。そして腕のもう一つのレベル1スロット、ここには攻撃時をつけて攻撃スキルレベル4を発生させています。そして最後、腰のレベル3スロットと足のレベル3スロット、レベル2スロット3つに超会心の弾を3つつけて超会心のレベル3を発生させています。今回のこのスキルでの開始率については、まず見切りのレベル5が発生しているので、まず開始率プラス 20% がついています。そして攻撃スキルもレベル4まで発生させているので開始率プラス 5% が出ています。見切り5レベル5とここと合わせてまずプラス 25% されています。で、今回装備しているエンプレスメイス、この名刀派生だと 10% 初期値開始率 10% がついているので合わせて 35% という形になっています。そこに弱点特攻の、レベル3のプラス 50% が追加されるので、弱点部位に攻撃した時に 85% まで上がるような構成となっています。また今回の装備では攻撃のレベル4を発生させたり、会心撃特殊や超会心のスキルを生かすために、達人杖をなるべくつけておきたかったので体力増強は外しています。ただ体力増強もつけたいという場合はできれば、達人銃、会心率の上げる達人銃はつけておきたいので、もし超会心の弾が3つないという場合などはここの部分を体力増強に変えてみるなどしてみてください。
もしくは達人樹が4つない場合はそこを体力増強の弾に変えてみてください。また今回は攻撃スキルを中心として作ってみたので、体力増強はつけてない方で紹介をさせてもらいました。ということでここで紹介は終わりです。そしてここからはまたいつも通り、今回は歴戦のネルギガンテで試し切り、武器今回ハンマーなんで試し殴り叩きですかね。やっぱそれはどうでもいいですね。またね、練習しているところの動画もくっつけておきますので、でまた今回は紹介する装備また1個だったので動画の方も短いので少し余談も話させてもらいつつ動画を終わりにしようと思います。今回はハンマーを使ってはいたんですけれども、基本的に耳栓とか攻撃スキルという基本的なスキルの構成となっているなら他の武器とも組み合わせてみてください。ただナラテスカトリの爆破属性のついた武器のおすすめとさせてもらっています。またナラテスカトリの武器であれば、今回は名刀派生の武器だったんですけれども、他の派生の、滅人とか、その辺の別の派生とも組み合わせても使ってもらえるような感じとなっています。防具の、武器のところのレベル3スロット1つに防音銃はつけていたんですけれども、それを頭の部分につけていた達人樹のところと組み合わ、変えてもらったら、武器のところで使用する装飾品がレベル1になるの でそれであれば他の武器のスロットで、ちゃんと使えるようになるので、まあ、他のナルテスカトリの武器とも組み合わせて使ってみてください。ただ集中スキルとか、また KO とかがついていて、集中が欲しい武器とか例えば体験とかだとちょっと、相性の方があまり、特化させたような装備ではないので、その点だけはまあ注意といいますか、難しいところにはなってくるんですけれども、またあの集中スキルをつけた装備も一応考えていますので、それはねまた別の動画で撮ってアップしようと思いますので、その時にまた見てもらえたらなと思います。ということで、今回の動画はこの辺りで終わりにしようと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。